木放送局鉄道動画アウトレット。動画をご視聴いただきありがとうございます。この後動画振り返りぜひ見てね。はい、皆様こんにちは、としあきです。それでは動画振り返り、今回も行ってみたいと思います。今日の動画はレアな幕の9300系、2編成しかいない9300系、二次車仕様の阪急京都線特急河原町行きが梅田駅を発車という動画です。はい、というわけで今回は阪急電車ですね、阪急電車京都線の、梅田駅でね撮影した動画、一連のね動画最近ちょっと公開をしておりますけれども、はい、阪急のね9300系といえば阪急京都線の特急車で、結構まあグレードも高いのかなとはね思うんですけれども、でこのね9300系でもいろいろな、まあ微妙なに違うタイプというかがあって、で、今回撮影した9300系は2編成しかいない二次車というかね、はい、製造第2陣というのかなの車両で、他の車両とちょっと違うところがね何箇所かあります。例えば幕がね新しい車両というかは3次車以降は LED っていうのかな、なんですけれども、二次車まで、一次車と二次車は幕なんですよね。はい、そこも違うし、あとね窓の大きさも多分ね二次車までの方が大きい気がします。特に二次この車両ね9300系、またちょっとね今公開してたかな、あ公開してますね以前、あでもそれもこれかな、ちょっとねまた三次車も撮影はしてるんで、後日公開するかなとは思うんですけれど、まあ、比べたら一応分かるんですけど、ちょっとね、はい、窓のねサイズというかがこっちの方が二次車の方がね大きい気がして、高さですかね、うん、います。なのでこっちの方がなんか見晴らしもいいし、なんか、うん、いいのかなと、まあ逆に言うとコストダウンしたのかなっていう気がしますね。はい、細かいところが違うんですよね。二次車って2編成しかいないので、はい、なのでやっぱりレアかなという感じで、
まあ、一次車は1本しかないのでもっとレアなんですけれど、はい、という感じで、あ、ちなみに、この編成はトップナンバー編成ではないですね、はい、もちろん二次車なんでね、阪急の場合は車号が1じゃなくて0から始まってるので、なので0の方がトップナンバー車かな、なので1なのでこれはね2編成目ですね、はい、という感じでした。また阪急の動画ね、これからもいろいろ出していこうかな、特に梅田駅で撮影した動画もうちょっとありますので、うん、で他の駅でも撮影した動画もありますのでね、はい、出していきますので、阪急ねお好きな方もしよかったらチャンネル登録していただいて、でねまた見ていただけると嬉しいです。過去のにもね阪急梅田駅で撮影した動画何本か出しておりますのでね、はい、よろしくお願いいたします。それではね、今回の動画もしよかったなと思っていただけましたら高評価、あまり良くないなと思われましたら低評価でも構いませんので評価よろしくお願いいたします。今回みたいな阪急ね、もし好きだなとかね、ありましたらぜひコメントでね、こんなところおすすめですよとかね書いていただけると、まあ、ちょっと私ね岡山に住んでるので、まあ、大阪実家があるので大阪の方にもよく行くんですけれども、なかなか撮影ね、いいところあるよとかね、こんなのが撮影してほしいよとかね、書いていただいてもね、なかなか実現しないかもしれないんですけれども、また行った時の参考とかにもしますんで、よかったらコメントもね書いていただけると嬉しいです。ちょっと全員に返信できないかもしれないんですけれども、していきますのでよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。ではまた次の動画をお楽しみください。